でもだいぶ上がったんじゃないの。これ登山口。ここがさっきの山頂を見ると最もだけど登山道入り口、観光所、世界自然遺産ってちゃんと書いてます。後で帰りもここ通りますから、ゆっくり写真も後で撮ってください。で、最もだけはクライマーの憧れの山で、クライマー大体知ってます。なので、ここ、左急ですよね。ここ幼稚園児登るんですけど、ここに立って疲れた顔で、ちょっと行ってきた感じで写真。これバクチの木です。これサルスベリではないんですが、これバクチに勝てるかなって触る方もいらっしゃるんですが、サルスベリは品種されて食べれはしませんが、皮を剥いで脱皮する木なので、身ぐるみ剥がれるっていう意味のものなので。ダメな。ボケって言います。ボケって名前がついてますが、ちっちゃいものは昔は全部大体コケって名前つけちゃったら、シダだったっていうのも一つです。これシダの仲間です。先の音聞こえてますよ。あれ、なんかダムの放流みたいだな。の大岩になります。あ、これか。線が入ってますよね。あれが大雨が降った後にあそこにも滝ができた後になります。で、前あそこに人が